についてご報告いたします。本日、明石誠委員、児玉和則委員、清水修司委員、高村昇委員、前原和平委員が欠席となっております。なお、稲葉俊也委員、成井香奈委員からは到着が少し遅れるとの連絡が入ってございます。よってご報告いたします。続きまして、福島県立医科大学で県民健康調査担当職員の異動がありましたので、新規着任した職員をご紹介いたします。放射線医学県民健康管理センター、神谷健治センター長です。大戸仁副センター長です。健康審査を担当します酒井明健康審査健康増進室長です。代表いたしまして神谷センター長から挨拶申し上げます。一言ご挨拶申し上げます。この度センター長を拝命いたしました神谷健治と申します。私のセンター長としての役割は、安倍前センター長が積み上げられました成果を受け継ぎ、これをさらに充実発展させるために県民の皆様の思いに寄り添い、このセンター業務の目的であります県民の皆様の健康を見守る事業をさらに進展させていきたいというように思っております。そのためセンターの教職員一丸となって努力してまいりますので、何卒よろしくお願い申し上げます。それでは議事に移りたいと思います。議長は本検討委員会設置要項により座長が務めることとなっております。藤田長、議事進行よろしくお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。お忙しいところを集まりいただきましてありがとうございます。座長を務めさせていただきます星でございます。年末本当に忙しい中に、そして今雨も降ったりなんかしていますが、ありがとうございます。欠席の委員がとても多いので非常に残念ですし、その中で開催することを大変恐縮ですけれども、本日しっかりとした議論を進めてまいりたいと思います。よろしくお願いいたします。それではまず議事録署名人を指名させていただきますが、これまでの状況などを勘案して順番でということですが、私の方から、指名させていただいてよろしいございますかね。はい、梅田委員と小野月委員にお願いをしたいと思います。よろしくお願いいたします。それでは議事の1、報告事項の案でございます。第3回学術研究のためのデータ提供に関する検討機会について、津軽部会長からご説明をお願いいたします。はい、資料、津軽ですけども資料5をご覧ください。まず去平成28年11月2日に第3回の学術研究目的のためのデータ提供に関する検討部会を開催いたしましたので、その結果を報告いたします。今回は個人情報保護法などの改正に伴い、人を対象とする医学系研究に関する臨床試験の見直しが行われており、改正内容が県民健康調査のデータ提供ルールにも大きく影響するため、厚生労働省の担当者に情報提供者として出席いただき説明をいただきました。議事は、説明事項と検討事項に分けて進め、まず説明事項については、県民健康調査のデータ提供と倫理審査の関係について、事務局より、資料1に基づきまして、倫理審改正前後における同意の取り扱い、倫理審査委員会の必要性の考え方について説明がありました。次に、厚生労働省の担当者より、資料を用いて、ここには添付していませんけれども、ホームページで入室することができると思いますが、倫理審の改正案についての情報提供がありました。ただこの同審の見直しにつきましては、最終取りまとめ案というのが厚生科学審議会科学技術部会平成28年、12月9日に開催された部会において承認されたのですが、この最終取りまとめ案は前回の部会で厚生労働省の説明内容からパブリックコメントというものを踏まえて、大幅ともいえる修正というか変更が行われておりました。従いまして、学術研究目的のためのデータ提供に関する検討部会で示された論点については、
今後出させる、今後出ます答申のガイドライン、あるいは Q&A を踏まえて、再度部会にて検討させていただきたいというふうに考えています。で、検討事項、次検討事項についてですが、資料5の裏面に、なります。で、最初は、前回出された主な意見に基づいて、データ提供の対象とする研究およびデータの提供先の範囲について、事務局の、修正案が、出されて、それが、了承されたということであります。また今回は検討事項の4の1審査基準について、論点17の利用目的より、検討を行いました。その利用目的論点17に関しては、データ利用がデータ提供の目的に沿っているかどうか、どのような視点で審査するのかということで、事務局間は、公益性、学術目的、県民の利益の観点から審査する、それから想定される結果から判断し、研究が県民の利益につながるものなのかということです。で、主な意見としては、やはり想定される結果から判断するのは、最初から結果ありきで、良くないのではというような意見が出されました。それから、論点18、利用資格ですが、研究の質を確保するために申請者にどのような条件をすべきかということに関しては、事務局官としては、申請者は、データ提供の対象とする研究機関に所属し、研究活動を行うことに、職務に含むものとすると。で、ポイントとしては、共同研究など利用者が複数いる場合、利用者に申請者と同じ利用資格を求めるのかということですが、主な意見としては、利用者の範囲を定義するなど明確にした上で、検討すべきであるということなどであります。まあ、この辺に関しても、今回また最終的な倫理指針においてある程度規定がなされてますので、それを踏まえて、次回は平成29年の2月3日に開催予定ですので、そこで、論点18の利用資格以降の、議論に加えて、もう一度前回 の説明に関して、確認していきたいというふうに考えています。以上です。ありがとうございました。データ提供に関する検討会からの報告です。皆さん、何か追加あるいはご質問あればお伺いしてよろしくございますね。何かございますか。厚労省とのやり取りはどんな感じだったんでしょうかね。厚労省の何かこう特別なコメントみたいなのがあったんでしょうか。その前回の指針案に基づいているんですけれども、この資料1に県が出しているように、原則 IC ということに関して、社会的重要性が高い研究云々とかですね、そういう、時に、どのような対応をするかというようなことの、話がありましたけれども、ちょっとそこは変わってきているという状況です。それから倫理審査委員会に関してもデータを提供する場合、すべて、匿名化されている情報とはいえ、完全に個人情報であり得るという場合は倫理審査委員会を通す必要があるというのが、厚労省の説明でもあるし、県側としてのその指針の改正案に基づいて、対応として準備しなきゃいけないものとして、出されているんですが、実はこれは臨時審査委員会を通す必要がないという、現在の臨時と同様な状況には、なっているということで、ちょっとだいぶ、株コメで、指針案が変わってしまったので、あまりここで多くの議論をしてもあまり不毛かなというところがあります。何かご質問ご意見ございますでしょうか。大丈夫でしょうか。この議論は非常に重要な議論であると思うんですね。我々これからデータをまだまだこれから集めていくという中で、どんな形で活用されるのかということについては、前向きにしっかりと検討していくということですので、つまり会長は、引き続きよろしくお願いします。何かコメントないですか。大丈夫ですね。それでは次に参ります。
次に理事括弧の1の「い」県民健康調査における中間取りまとめを踏まえた県の対応についてということで事務局からの説明をお願いいたします。はい、県民健康調査課の小林でございます。よろしくお願いいたします。まず資料6をご覧ください。検討委員会が今年3月にまとめました中間取りまとめを踏まえて、現在の県の対応状況について報告申し上げます。まず資料についてですが、中間取りまとめの中の評価今後の方向性の部分をそのまま記載してございます。その中で特に感染を引いている部分、この部分が今後の方向性のポイントとなるところでございます。それに対する県の対応ということでまとめてございます。まず基本調査でございます。方向性としまして河川の部分ですが、さらなる回答率の向上を目標とするよりも自らの被爆線量を知りたいという県民に対し窓口を用意するという方法にシフトすべきであると示されております。これに対する県の対応として新聞広報など県民全体の回答率向上を目指した取り組みをは平成27年度までで終了し、現在は甲状腺検査会場での書き方支援のみ行っている。また線量評価を希望する県民に対しては継続して線量推計を行っていくとしております。次に甲状腺検査についてあります。これにつきましては2ページから4ページにかけて1から9まで方向性が示されております。まず1は被爆の影響評価には長期にわたる継続した調査が必須である。2は内部被爆線量の情報は今回の事故の影響を判断する際に極めて重要なものであり、線量評価研究との連携を常に視野に入れて進めていくべきであると示されております。これに対する対応としまして、現在環境省で事故当初の内部被爆線量の再評価を行っている。これにつきましては前々回の検討委員会で当該研究班から研究の進捗状況についてご報告いただきました。今後とも適宜情報共有を図っていくとしております。次3ですが、今後被爆の影響で甲状腺がんが発生するとしてどういうデータによってそれを確認するのか、その考え方を現時点であらかじめ示しておくべきであると示されております。これに対して現在県が県立医大への委託業務の一環として放射線被曝の影響に関する調査研究に取り組んでおり、その状況を検討委員会に報告しているが、今後も随時報告していく。またすでに進めている調査デザインのほかにどのような評価方法あるいは考え方を示せるか検討委員会で検討をお願いしたいとしております。次4ですが、事故当時の乳幼児における検査結果は重要なものであると示されております。これに対する対応として特にその放射線の影響を受けやすいと言われております事故当時0歳から5歳であった年代の今後のがん発症の状況を注視していくとしております。次5ですが、県外への転出等が増加する年代に対する受診案内の確実な走行を徹底すべきだと示されております。これに対して特に親元を離れる高校卒業予定者を対象に啓発活動を行っている。重症変更があった場合には甲状腺通信にアンケートを付与しているほか、ホームページでも手続きが行われるようにしている。また検査案内が返礼された場合重症移転状況の確認に努めているとしております。3ページの6ですが、甲状腺検査を契機として保険診療に移行した場合の経済的負担を解消する施策は継続すべきであると示されております。これにつきましては昨年7月から県として甲状腺検査サポート事業として開始したところであり、継続して支援を行っていくとしております。次7ですが、事故による甲状腺がん増加の有無を疫学的に検討し県民並びに国内外に示す必要があると示されております。これに対しまして現在実施している調査研究を含め疫学的な分析を論文として公表していくとしております。次8ですが、甲状腺検査につきましては受診者等の同意を得て実施していくという方針の下で利益のみならず不利益も発生していること、甲状腺がんは生命予後の良いがんであることを県民に引き続き分かりやすく説明した上で現行検査を継続していくべきであると示されております。
これに対する対応としましては、まずちょっと下の方ですが、検査に対する説明の充実を図るため、一般会場において説明ブースを設置しているほか、本年4月より甲状腺検査医学専用ダイヤルを設置している。引き続き学校において視聴説明会や出前授業を実施し、検査の理解を図っていくとしております。またこれまでのですね、甲状腺評価部会や検討委員会での議論を踏まえまして、30名の検査から同意書検査のお知らせの見直しを行いました。この具体の内容につきましては、9ページから11ページに載せてございます。9ページをご覧いただきますと、3巡目の検査お知らせから、検査の目的の詳しい説明、また甲状腺がんの特性、超音波による甲状腺検査の特性を記載しております。でその上で、ちょっと裏面になるんですが、新たに、検査の同意不同意欄を設け、対象者の意思の確認を明確にしたというところでございます。でまた9ページのお知らせからですね、受診することをお勧めいたしますという文を削除しております。これにつきましては、今回検査による不利益の部分について言及していることを踏まえ、同意書の中立性という観点から、受診を選択しない方への配慮をしたということでございます。でなお県のスタンスとしまして、放射線の影響が完全に否定できない中で、ご自身の将来における健康管理のためには検査を受診することをお勧めします、推奨するということでございます。でそのためにですね、11ページをちょっといただきますと、これはですね、同意書に添付している受診の手引きであります。でこの中で、これまでの受診の部分や検査結果に関わらず受診することをお勧めいたしますという文言については引き続き記載しているこのところでございます。次に4ページ戻りまして、丸9ですが、カウンセリング等の精神的なサポートを充実させるべきと示されております。これに対する対応として、二次検査対象者に対して県立大において甲状腺ケアサポートチームを立ち上げ、心のケアサポートに努めているほか、ウェブ相談による対応も行っている。保健診療法についても病院チームと協力しながら継続して支援を行っているなどとしております。次に健康診査であります。まず1ですが、循環器危険因子の増加が見られ、放射線の間接的な影響が考えられることから、これらについて対策を一層重視していくべきであると示されております。これに対する対応として、避難区域等市町村において検診結果説明会や健康セミナーを開催するとともに、行事開催時に健康セミナーのコーナーを設置し、医師による健康相談と行っている。また市町村の広報誌を利用した健康コラムの配信を行っている。さらに県として県民の健康への関心や取り組み意欲の向上を図るため、健康づくりにおけるインセンティブ付与の仕組みを構築するとともに、健康をテーマとする県民運動と連携しながら健康づくり事業を推進していくとしております。次2ですが、乳幼児の採血について保護者の十分な理解をに基づく希望がある場合にのみの限定的な実施にとどめるべきであると示されております。これに対しまして、平成28年度より受診の件結果報告書に採血の希望の有無の欄を設けたとしております。次に心の健康と生活習慣に関する調査であります。まず1ですが、ハイリスク非回答者に対する支援も含めて、県市町村や関係機関による総合的なメンタルヘルス対策に移行していくべきである。で2は、放射線の間接的な影響への対策を一層重視すべきである。で3は、心配についての聞き取りの機会を増やし、健康調査の結果を含め求められる情報を丁寧に説明する努力が必要であると示されております。これに対する対応として、要支援者に対する支援として心の健康支援チームによる電話支援をし、必要に応じて登録医師の紹介等を実施している。緊急または継続した支援が必要な場合は、市町村やふるさと心のケアセンターなどの関係機関や県の関係部門と連携し、要支援者情報の引き継ぎ等継続的な支援を実施されるよう体制を整えている。また平成26年度調査より回答者に対し個々の調査結果を加え、
調査結果に応じた健康へのアドバイスも記載した個別通知を送付している。また調査票の自由記載欄を設けて対象者の声を把握するとともに、平成27年度調査票の自由記載内容の分析を行った。さらに県立医大で世論相談事業や県医師会等に委託している実施している放射線と健康理解促進事業等を通して相談事業の充実に努めているとしています。なお来年度以降、医大が行っている世論相談事業と県が県医師会に委託して行っている相談事業を統合して、より効果的に充実した中身でやっていきたいと考えております。次、6ページの妊産婦に関する調査でございます。丸一は妊産婦の支援のあり方を含め、今後の調査の方向性を引き続き検討していくべきであると。丸二は本県における1000点以上の発生率を継続的に把握し、妊婦、妊娠、出産にかかる正確な情報を積極的に発信していく必要があると示されております。これに対する対応として検討委員会での意見を踏まえながら、今後の調査の方向性を継続して検討していく。また1000点以上の発生率については本調査で継続的に把握していくとともに、日本産婦人科医会が定期的に実施しているモニタリング情報をも注視していく。さらに情報発信については平成26年度以降、調査票送付時に過去の調査結果や相談窓口等を記載したパンフレットを対象者等へ送付していくとしております。次に調査結果の活用についてであります。まず丸1ですが、データの市町村における活用のを促進し、市町村保健事業との連携に活用すべきであると示されております。これに対する対応として、市町村の希望により、各調査の集計結果等を送付しているとともに、県立医大で市町村ごとにデータの分析を行い、市町村保健事業に移管していただいている。また調査結果について市町村職員を対象とした経過説明会を実施しているとしています。次、丸2ですが、調査結果が国内外の専門家に広く活用されるよう、データ管理のや提供のルールを定める必要があると示されております。これに対する対応として検討委員会の下にデータ提供に関する検討部会を設け、本年5月より検討開始しているとしています。次、丸3ですが、調査結果等について適宜英語などでリリースを充実させるべきであると示されております。これに対しまして、県のウェブサイトにおいて9カ国語で情報発信を行っている。県立医大でのホームページに英語のウェブサイトを設け、県民健康調査の資料を掲載している。また医大が行っている調査研究については英語論文で発信を行っているとしています。最後に他の調査との連携であります。方向性としまして、甲状腺がんのみならず各種がんの発生状況を取れるため、がん登録の精緻化を加速させ、その結果を適宜に公表していくべきであると示されております。これに対する対応として、平成22年3月から地域がん登録事業を実施し、平成28年1月から全国がん登録事業を実施している。また県立医大に委託し、がん登録にかかる情報を収集しており、情報を精査整理し今後報告する予定としているとしております。説明は以上でございます。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。県民、健康調査におけると言いますか、中間取りまとめ、私どもがまとめさせていただいたものにつきまして、今年暮れということもありまして、この1年間してきたことということでまとめていただきました。県から発表いただきました何か質問ご意見ございましたらお伺いしますが、いかがでしょうか。何かございますか。どうぞ。すみません。どうぞ。県の皆様、私たちの中間取りまとめの一つ一つ丁寧に対応していただきましてありがとうございます。甲状腺がん の検査についてですけれども、お知らせ文について。旧来のものよりもより丁寧に、書いていただくとともに、きちんとその承諾のところが分かりやすく、選択できるようになっているということは大変評価したいと思います。
ただこの甲状腺がんにつきましてはその、これまでのこの検討委員会で利益と不利益と両方があるということを踏まえた上で、でもこの検討委員会の委員としては、皆様やはり継続すべきであるという結論を発言されています。でこの手引きの方に県としての受診することをお勧めしますという文章がはっきり書かれているわけですけれども、ここに私としましてはこの検討委員会を一緒に責任を担うということを加えるべきではないかというふうに考えます。つまりこの手引きの一段落目に検討委員会の意見も踏まえるというようなことをですね、文言は少し検討していきたいと思いただきたいと思いますけれども、それを加えることによって、私たちこの検討委員会での議論を、きちんと責任のある形で反映いただけるのではないかというふうに思います。ご検討いただき幸いです。はい、ありがとうございます。この件いかがでしょうか。私どもの、県民健康調査検討委員会というものについて、どういう県にとっての位置づけ、あるいはここでの書き込みというのは県の都合もあるんでしょうが、その前に委員の皆さんどうでしょう。その今の春日委員の発言についてどのようなお考えなのか。ですね、丸6、11と書いてある甲状腺検査受診の手引き始めにと書いてあるところの1、2、3行目ですね、これまでの受診の有無や検査結果にかかわらず受診することをお勧めいたしますということを書いてありまして、これは福島県と実施主体であります委託を受けている福島県県立医科大学の連名で出されている文書ということになりますが、これどうでしょう。何かご意見があれば。稲葉でございます。ここ以外に検討委員会っていう文言が出るところはあるんでしょうか。はい、県の方で何か県の対応として、県民健康調査検討委員会の設置要項に従って、出された中間報告に対して対応しましたよということで今日ご紹介いただいておりますが、この中にいちいちそういうことを入れる必要があるのかということも含めてですが、他の部分でどうなんですかね。県の方から何かコメントありますか。甲状腺検査のですね、お知らせとこの付属資料の中には、検討委員会という名前はですね、持ってないと認識しております。今回の甲状腺検査のお知らせ含めいろんな案内書を送っています。その中には今回の検討委員会の名前は載ってないというふうに認識しております。何かコメントありますか。これ一般的にどうなんですかね。そういうその検討委員会の意見を踏まえているのは言わずもがなというところもあるのかもしれませんが、責任を持つという意味では、それは必要なことなのかもしれませんが、そうすると他のところも意見を踏まえているのを全部言えなきゃいけなくなってしまいそうな春日委員気もしないでもないんですが、じゃあ踏まえてないところはどこなんだとかいう話ではきっとないような気がするんですね。我々が、検討結果についてこういう、中間報告を出し、県が実施主体としてその、お話を受けて、こういうふうにしたある意味改変するとか改変をしたということなんですが、そもそもそういう役回りなのかっていう議論もあるのかもしれませんが、いかがでしょうね。県はコメントしにくいんですかね。これは梅田委員、これ一般的にどうなんですかね。例えば我々がその研究班みたいな形で、委託を受けて我々自身がやる調査のような場合は我々の名前もこの下に入るんですね。なんかすることになるのかもしれませんが、この検討会の役割とすると、外から、こういう外からといいますか、内容や結果について評価をし、中間報告にあるようにあるときは提言をするということだと思うんですが、どうぞ。梅田です。一般的にということの
ご質問なんですが、私もですね、今座長が言わずもがななんじゃないかなと言われたのと全く同じ感想を実は持ちまして、ですね、この検討委員会の設置要項上もですね、福島県が実施する県民健康調査に関し専門的見地から広く助言等を得るためにこの検討委員会があると、でここで調査の実施方法等の検討に関することや進捗管理や評価をするということになっているので、逆に私の疑問は、いや今までここで話し合われたことと踏まえていなかったのかと、決してそんなことはないと思いますので、まあ、言わずもがなでそのような方向で議論されたことがここにもその、延長線上で書かれているのではないかと思うんです。ただ、まあ、もしそのことをですね、より個別にはっきりさせたいということであれば、まあ、このことを議事録に、書いておいていただいても、そのような発言が春日先生がなって、皆さんもこの検討委員会 の, 意見と同じというふうに思ったというような、まあ、議事録が残っているということは一つあり得るのではないかと思います。春日先生、いかがですかね。これ書き始めるとキリがないような気もしますし、ただ我々もこの調査をの重要性をしっかりと共通の認識として持ち、受診を進めるということに関して、そういう中間取りまとめを出してますので、それに基づいて県が対応したということで、まあ、再度ここで確認するということで、足りなければですが、どうでしょう。それはやはりこの検討委員会の委員の皆様の総意があってのことかと思いますので、そこは皆さんのご意見ということでしたら、それで結構と思います。いかがですか、皆さん、よろしくございますか。それでは今梅田委員からもご提案ございましたし、私もまあ実際そう思うんですが、ここに書くかどうかということの具体的な話というよりは、まあ、検討委員会としてはこういうことに関しての責任をしっかりと意識しつつ議論を進めるということを再度確認をする。どうぞお願いします。もし県の方が誰かが第三者からそういうのどうやって決めたんだって言われたときに、こういう検討委員会があるということできっちりと分かっていれば特に明記する必要はないんじゃないかと思います。はい、ありがとうございます。よろしくございますかね。いろいろこう議論になったところがありますけれども、まとめて今日はご報告いただき議論をさせていただきます。他の部分で何か、ここはもうちょっとちゃんとしろよとかですね、もう少しこういうふうにしてもらった方がいいんじゃないかというような、県の対応ということで、まあ、一定時間経ってますので、まあ、それなりに対応しています。は、清水委員どうぞ。はい、清水ですけれども、質問なんですけれども、6の 2ページの丸5で啓蒙活動を高校卒業をですね、一生懸命やっていただいているということで、大変結構だと思うんですけど、一番気になるところなんですが、実際にでもね、県外に出してた人、あるいは成長していくに従って、検査、その他をしない、接触しないでくれというような意見、どのくらいあるんですか。資料1のところで、おそらく後で説明があると思うんですけども、やっぱりこれ見ると、19歳を超えると、ガクッと回答率が減ってきて、その後もなかなか回復してないんですよね。ですから、もちろんこれ6の県の対応を見ると、一生懸命やっていただいているのはよく分かるので、反対に、もうほっといてくれっていう人もいる、ずいぶんたくさんいらっしゃるんじゃないかと思うんですけれども、いかがでしょうか。はい、今の質問は後でですか。後でもしかしたら答えていただけるのかもしれません。県に情報ありますか。現時点でこのチェックするところの話ですよね。今おっしゃっていた件ですけど。特に18歳以上に限ってというんですか、それとも年代別にこの同意書に対する回答がどんな回答かということですか。資料1のところで直接ご質問しようと思ってたんですけども、今その話が出たので、学童期、つまり高校卒業以降ですね、やっぱり転出なり、まあ、いろんなところで転出あるいは移動された後にやっぱりガクッと減るので、その中にはもう検査
なんですか、連絡をしないでくれという感じだったりする方もいらっしゃるのかな、どのくらいいるのかとちょっと考えたんですか。はい、これは後で議論でよろしいですかね。多分、届いてる届いてない意思表示の問題、それからアクセスの問題、まあ、様々あると思いますし、それがまあどの程度明らかになるか分かりませんが、報告をいただいたときにさせていただくことにします。他にございますでしょうか。よろしくございますか。まあ、この議論、今清水委員から発言になった内容については非常に重要なところだと思いますので、後ほどしっかりと議論をさせていただきたいと思います。それでは特に意見がなければ次に行かせていただきます。議事の括弧に検討時間事項のあるですかね、基本調査について事務局から説明をお願いいたします。はい、基本調査を担当しております石川と申します。資料1に基づきまして基本調査の実施状況についてご説明いたします。1ページ目、項目1の括弧1、問診票の回答状況ですが、28年9月30日現在の回答率は 27.5% となっておりまして、詳細は表1に示しております。前回からの増加分は420通で、そのうち簡易版による回答が332通となっております。また年齢階級別の回答率を表2に示しております。続きまして括弧2、線量推計作業結果通知です。いただいた回答のうち 97.5% の回答につきまして推計作業が完了しております。詳細は表3に示しております。なお表3の下の中2として前回ご報告しました内容を示しております。すなわち回答数の中には報道記録に不明な点があるため線量推計進めない回答の数も含んでおります。またこの主にこの事情によりまして回答数と線量推計済み数との間に差が生じております。続きまして表3の下ですが、一時滞在者等に対する推計作業も継続して行っておりまして詳細は表4に示しております。続きまして2ページ目、実行線量推計結果の状況を表5に示しておりますが、線量別の人数分布に大きな変化はありません。そのため3ページ目にあります実行線量推計結果の評価に関しましてもこれまでと同様であると考えております。その下の項目の4番目、問診票書き方支援活動ですが、本年度は夏休み期間中に甲状腺検査会場における書き方支援を計27回実施しまして、問診票の記入提出を希望する方に対する支援を行いました。今後冬休み期間、春休み期間にも同様の書き方支援を計18回実施する予定です。また放射線医学県民健康管理センターのホームページおよびコールセンターで問診票再交付を引き続き受け付けるとともに、市町村役場の窓口に簡易版の問診票を引き続き備え置くといったこともしております。これによりまして自らの被爆線量を知りたいという方に対する窓口を確保しております。次のページからは別添資料ですので説明は省略させていただきます。説明は以上です。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。基本調査についてご報告をいただきました。この間議論になりました件についても中書きということで話が追加されております。何かご質問ご意見ございますでしょうか。先ほどの報告にありました通り28年度からは、アプローチの仕方を少し変えたということでありまして、それに伴って、これは回答数云々という話ではないのかもしれませんが、なんか影響があったというふうにお感じ、今年1年、どんな印象を受けているか、もしお聞かせいただければと思いますが、いかがでしょうか。甲状腺検査会場における書き方支援については引き続き県民の皆様からは比較的好意的な反応を受けております。回答をすでに受けたって回答をすでに済んでいるというふうに、答える方が多いんですけれども、回答が済んでないとおっしゃる方で、その場である程度時間が取れる方
については比較的好意的な反応をいただいております。ありがとうございます。記憶が薄れていく中、非常に大変な作業だと思いますが、せっかくだから一つ聞きたいんですが、大体その現場で一人にどのぐらいの時間がかかるんでしょうね。詳細版か簡易版かによりますけれども、詳細版ですと、やはり20分程度はかかっているかと思います。簡易版だともう少し早く10分程度で書き終わっているのかなというふうに思います。はい、ありがとうございます。何かご質問ご意見ございますか。27.5% ということですけれども、よろしくございますか。それでは引き続きよろしくお願いしたいと思います。ちょっと私だけ聞いてもあれなんですけど、このホームページおよびコールセンターでうんぬんと書かれている、つまり先ほどの報告で言うと、引き続き県民に対して、希望される方についてはということになりますが、ここからの入り口っていうのはどのぐらいの数っていいますか、あるというふうに思えばよろしいでしょうか。はい、大体平均しまして月に数件程度というのが、現状となっております。はい、ありがとうございます。他に何かございますか。よろしくございますか。それでは、次に参ります。詳細調査についてということでございます。詳細調査について検討事項を書くといいですね。検討事項の詳細調査についての丸1甲状腺検査についてお願いいたします。福島県立医大の甲状腺検査を担当しています大鶴です。それでは資料 2-1 をご覧ください。甲状腺検査本格検査1回目、検査主体とした2回目の結果概要についてご説明いたします。1の調査概要ですが、目的対象者実施期間に関してはこれまでと同じなので省略させていただきます。4の実施期間ですが、一次検査については県内各地の医療機関でも検査が受診できるよう調整を進めており、前回51箇所だったんですけど、平成28年9月30日現在では57箇所の検査実施機関において検査が可能となっております。また県外においては全都道府県で1箇所増えて105箇所の検査実施機関と協定を締結しています。二次検査については県内では4箇所で行っておりますが、県外でも前回と比較して6箇所増えて35箇所の検査実施機関において検査が可能となっております。検査方法、それから実施調査とはこれまでと同じなので省略していただいて、3ページ調査結果概要、平成28年9月3日現在、まず一次検査の実施状況ですが、平成27年度の一次検査の実施状況ですけれども、27万450人の検査を実施いたしました。28年度なんですけれども、少し前回より数が増えてますけど、それは下に、一番下の課題に示したように、本格検査1回目、検査自体で2回目の未受診者の方で、今後25歳節目検診の対象者、受診した場合、本格検査の1回目、検査2回目として計上するということで、今後も受診者は少しずつ増加していくということになります。まず上に戻って検査結果ですけれども、 A 判定は 99.2%、 B 判定の方が 0.8%、 C 判定の方は0.2%でした。表2ですけれども、結節の応募の人数割合ですが、結節に関しては 5.1 ミリ以上の結節が 0.8%、 5.0 ミリ以下の結節が 0.6% ということになっています。農法の方は 20.1 ミリ以上の農法は6名、 20.0 ミリ以下の農法が 59.3% という結果でした。続いて4ページ、二
年齢階級別受診率です。平成26年度より平成27年度実施市町村の合計で、18歳以上の年齢階級の受診率は 25.6% で他の年齢階級に比べて低くなっております。詳細は表算をご覧ください。次に先行検査結果との比較ですが、先行検査で A 判定された方のうち、本格検査で A 判定は 99.5%、 B 判定が 0.5% でした。先行検査で B 判定とされた方のうち、本格検査で A 判定の方は 46.6%、 B 判定の方が 53.4% でした。詳細は以下の表にあります。続いて二次検査の結果です。まず二次検査の受診状況ですが、二次検査はまだ進行中の状況なんですけれども、現在、75.8% の方が受診していただいております。前回が 70.9% だったので、まあ、5% ぐらい進行して、さらに進行したということです。で、その検査を受けられた方のうち 24.3% は詳細な検査の結果、A1 もしくは A2 判定相当として、二次会検診となっております。 75.7% の方が、まあ、通常保険診療となる方でした。続いて、下段の方ですけど、細胞診の結果です。